ショートゴロになりました。おっと上川また手につかなかった、記録はエラー。一二塁間セカンド加藤豪介、ただ送球がそれました。記録はヒット。いやよく追いついたんですが。そうですね、少しね慌てましたけど、これは本当ねナイスプレーだと思いますね。抜けてたらね三塁までねファーストランナーがいったかもね、まあ、ですけどね一つのねスイングで変わっていくバッターなんでね怖いですね、はい、さあ2球で追い込んだ加藤、逆方向レフトの左ワンバウンド落ちました。そして二塁ランナーは帰ってくる、中継挟んでタッチはセーフになった。拳を突き上げた村上宗隆、先制したのはスワローズ。リクエストが出ましたね。リクエストが出ましたね。ボールちょっと高めに行きましたか。フォークボールが来ましたね、今青木選手もちょっと迷ったんでねホームでさせそうだったんですけどね。最後こうちょっとこう、はい、返球がそれたんでね伏見選手ちょっとこれ危なかったですね。あそうですね、スパイクのね剣がちょっと腿に当たった感じがしますけどね、まあ、ですけどこのタイミング的にはこれセーフアウトはセーフのタイミングかなと思いますね。うん、足が先に入ってるかなという感じがします。そうですね、上からの映像です。ちょっとそれた分ねセーフでしたね。はい、セーフになりました。さあ村上のタイムリーヒットでスワローズが1点を先制。